寝ない子は非常ベルが鳴ります。あらあら、バイキンマンはまだ走り回って遊んでいます。バイキンマン、もう寝なさい。あらあら、次は電車のおもちゃで遊んでしまいました。早く寝ないと非常ベルが鳴るよ。あらあら、次はタブレットで動画を見てしまいました。早く寝ないと非常ベルが鳴るのにね。あれ、うわー、火災報知器が鳴っている。どうしよう、誰か助けて。誰か助けて。早く寝ないと非常ベルが鳴るから気をつけようね。良い子は早く寝ましょう。おしまい。